それ僕のイグアナです。試験規則にペット持ち込み禁止を付け加えなくちゃならんな。バカがいるから。それにするな。カーテンを閉めろ。何でしょう。ステレオグラムかもしれん。文字が隠されてる可能性がある。開けろ。できない。トイレいいですか？僕も変なもんでも食ったのか。我慢しろ。役立たずとおめえが。少しくらいが試験に支障はない。気にせず続けるように。変電室を見てこい。はい。右だ。お前の息の根を止める時が来た。
完璧です。久しぶりに興奮を味わったよ。よし、シグマハウス寮生以外は答案を出して退席してよろしい。